橋はこっちしかなかっただろう。雪ふかふかよ。まあ親切よね。こっからね帰る人が多いと。人が踏んでなかったらね。まあ俺と兄貴やったらどこまで行っても大丈夫やな。寒いの時も多いね。こんにちは。
待ってここれが醍醐味やけ。一番雪が深い。めっちゃ軽装で上がったらこれ。も
そうやん、ここから俺昭和の森まで30分で着いたもんね。